お芝居チャンネル、かおるちゃん。おはようございます。村上かおるです。よろしくお願いします。さあ早速やってまいりましょう。ギフトフォーザフューチャー、演技初心者がやるべきこと参戦。よろしくお願いします。早速いきたいと思います。さあこの動画を見た人ね、まずとりあえずね、これをやればいいんじゃないの、こんなことやったらもしかしたら俺は初心者抜けるんじゃないのって思ってね見てくれたと思います。まず早速ね、この3ついきましょう。この3つをやればいいかなと思います。1、自分を知る。2、目標、夢ですねを立てる。3、トレーニングするという順番です。これ順番です。トレーニングじゃないの、初心者これをとりあえずやったらとりあえず演技上手くなるんじゃないの、そういうことじゃないんですよ。トレーニングの前にね、まずやるべきことがあると、それをまず知っていきましょうね。一番最初何をすべきか、このね最初2つ、自分を知る、目標、夢を立てる、この2つがねめちゃくちゃ大事なんですね。これなんでかっていうと、これ最後のトレーニングね、みんながなんとなく頭にイメージしたやつ、トレーニング、これはねもうぶっちゃけググれば出てきますから、もういいんですよ。自分が例えば発声を勉強したいな、発声 YouTube もう出てきます。これも発声滑舌何でも出てきます。これよりも大事なことがあるんで、それは何か、自分を知る、目標を立てる、これが大事なんですよ。これなんでかっていうと、これググれないんですよ実は。これ一番大切なのに、なぜか答えは自分の中にしかないんです。だからこれを先に探さないとダメなんですよ。でそれを踏まえてトレーニングすることによってより効果的にトレーニングができますよというお話をね、これからやっていきたいと思います。さあそうですね、まずトレーニングについてなんですけども、トレーニングってね努力じゃないですか。でもね、悲しいかな、この人生にはですね、その実らない努力、成果が出ない努力っていうのがあるんですね。いろいろありますよ。努力は全部美しいものだとか、努力はとりあえずすべきものだって、そういうのも分かります。でもやっぱり成果が欲しい、やっぱりちゃんとした残したいじゃないですか、努力したからには。だからこそここのね2つをしっかりやっていこうということなんですけども、どうやったらその努力がしっかり実を結んでくれるかっていうことなんですけどもね、努力を間違えてしまう3つあるんですね。方法じゃないね3つ、理由があるんですよ。トレーニングを間違えてしまう、努力を間違えてしまう3つの理由があります。それは3つ何か、方向が違う、場所が違う、そして量が足りない、この3つなんですね。マラソンで例えるんだったら最初方向が違う、みんなが用意スタートで走りますよね。もうこっちに走っちゃうゴールまだか、まだだよ、ゴール向こうだもん、こっちじゃないんだよね。そうでしょ。次2つ目、場所が違う。本日は神奈川市民マラソンへようこそおいでくださいました。私愛知県にいます。バカ野郎お前、神奈川でやったんじゃ神奈川で走れってなるんですよね。場所が違う、これもダメ。で量が足りない、これもねダメなんですよね。これは皆さんなんとなくわかるかなと思います。普通にねマラソンじゃあやるぞ、大会出るぞっていう人が、じゃあ1日10キロ走りますっていう人と、1日1キロ走って今日もよく走った、優勝だ、バカ野郎、優勝しないよ、あいつだって10倍走ってんだもん、体力も全然違いますからっていうことになります。この3つね、方向が違う、場所が違う、量が足りない、この3つすごい大事。これをやっちゃうと無駄な努力、成果が出ない努力になってしまうわけですね。でこうならないために、最初の2つを勉強していきましょうということでございます。で自分を知る、目標を立てる。じゃあこの2つ早速ね、詳しくいきたいと思います。じゃあまず一番最初、自分を知る、自分って何なのかなっていうことですね。まず一つここね、自分、見た目ですね。自分のなんだろうな、容姿、自分がブスなのかとかイケメンなのか、例えば背が高いのか筋肉質なのか、いろいろありますよね。それによってもやっぱお芝居って変わってくる。そしてここに書いてあるのは自分の気持ちですね。どんなお芝居、どんな作品、どんな俳優団体が好きなのかな、これによって自分の目指したい方向性、やりたいことっていうのも変わってきますよね。だから一回自分に自問自答してみる。自分ってどんな人間なんだろう、何が得意なんだろう、何が不得意で、みんな友達には例えばお父さんお母さんでもいいですよね。どんな風に僕のことを思ってるのか、そして僕自身はどういう風に考えて役者を目指しているのかっていうのを一回考えるべきですね。
これも自分の中に答えがあるのでぜひ探してほしいかなと思います。でこれを考えるのがね本当に重要なんですね。まあいろんなのがあります。コメディだったりシリアス、ミュージカルね、映像だったり舞台もありますよね。その中で自分が主演をやるか脇役にやるか、そのどっちを選択するかによってもまた違ってくるんですよね。お芝居のプランというか自分のこれからの稽古スタイルだったり、磨くべきスキルっていうのもまたいろいろ変わってきます。はい。ということですね。だからここの、自分を知るすごい大事ですね。自分を知るに関しては声とかも大事だね。声。見た目ってすごい大事じゃないですか。例えば僕がこの身なりで見た目で声が高かったらねまた全然変わってくる、これもクロちゃんですってなっちゃうから、それはそれでまたそのクロちゃんみたいなこのお芝居というか声が高い人のお芝居っていうのがあるんですね。で声が低い人だったら声が低いから「おいんじゃくれ!」みたいなこの役者系、いわゆる V シネとか、見た目がいかつい人ってやっぱヤクザの役が多い。じゃあヤクザについて勉強しようかという効果的なトレーニングができるということですね。はい。でここがね非常に大事なんですよね。もうよくもう熟考してほしい。自分ってどうなんだろう、何を目指したいんだろう、何がいいんだろう、これなんで大切なのか、これがねその2つの理由があるんですよ。その2つの理由、この下のね青い四角いとこですね。1、自分の望む方向性と望まれる方向性が違うことがある。ほう、なんぞやということなんですけども、例えばじゃあ僕がそうだな、小栗旬さんみたいなじゃあ芝居をねしたいなって思う。はい。昨日ってしたいと思ってるね。でも僕はぶっちゃけねこの顔じゃ昨日はできませんね。どう考えてもそのイケメンではないので、自分で言うのもなんですけども、ので合わないとか、例えばデブキャラでこうなんだろうなコメディをやるとか、なんだろうなそういう風なのが求められるのに自分はイケメンの芝居をしてしまう。はっきり言ってしまってはなんですけども、あまりこうね大柄な方にそのイケメンな芝居って多分似合わない、じゃないかなと思います。例えばねアーノルド・シュワルツェネッガーがさ花壇に出たって考えてごらんよ。花沢類の役をアーノルド・シュワルツェネッガーがやるんだよ。ドドンドンドドンドドンドンドドンドゥルドゥマキノ、絶対嫌でしょ。これ見ないよね。いや逆にもうこうなったら見ちゃうけど、これ一番最初の一発目がこれだったら大こけだよドラマなっちゃうでしょ。だから自分の望む方向性と望まれる方向性が違うことがある。これ需要と供給のバランスが合ってないよってことなんですよね。つまりは自分の見た目、自分のスキルに応じたことの、お仕事が自分に来ますよと。それを認識して、じゃあ自分って本当はイケメンの役がやりたいけど、本当は顔はブスだからブスな役が多いと。だからブスについてのこうコメディだったりとか、お芝居の勉強をしていこうっていう風に効果的にこうトレーニングを目標に立てることができるんですね。はい。ということでございます。でこれをね考える必要っていうのがすっごく重要っていうこの理由がねこの2個目にあるんですね。これどんな商品かわからないと人は買わないって言うんですよ。ほいこれね例えるならば自動販売機にね喉乾いたななんか買おうって見た時に全部の缶がこうハテナになってたら多分よそ行きますよね。あれ水を買いたい人が自販機で水を見つけて水を買うんですよ。今日ちょっとタバコと一緒にコーヒー甘いコーヒーが飲みたいなと思ったらマックス缶コーヒー買うんですよね。で甘いコーヒーちょっと口の中あれして嫌だし、メンソールのタバコと合うんだったらブラックかなっていうんだったらブラックのコーヒーを買うんですよ。これはもう役者も一緒。あなたはどんな商品でどんなパッケージで売ってるのっていうのが人がわからないとオファーがしづらいんですよ。だからここを自分で分かってる必要があるんですね。自分がどんな役者でどんなブランディングをしてるのかっていうのが分かるとそれを効果的に売り出せる。つまりそのラベルを自分に貼れるんですね。ここにイロハスみたいな感じで出せるんですよ自分で。そうするとイロハスが欲しい人が自分にお仕事をくれます。つまり買ってくれる。それはつまりお仕事として役者を一つずつ成功していって役者として生計を立てることへの一歩になる。でこれすごい大事なんですよ。今めちゃくちゃいいこと言いましたね僕ね。ありがとうございますさあ次行きましょう。さあこれをね考えていったわけですけどもはい、気持ちの面いきましたね。次のページいきます。はい、そうこれでねここを考えていただくと
大体自分のこう方向性がね決まってきたと思います。自分ってこういうことがしたいんだな。で自分の見た目と自分のしたいことの中間を取るというか、ちょうどいいところを取るって考えた時に、じゃあこういう役者をじゃあ目指していこうとかっていうのが決まると思います。目標、夢がね決まると思いますけども、これ一つ重要なのが、特に日本人の皆さんですね、終身雇用制度みたいな感じでそれをガチガチにしなくていいです。役者始めた時のこの気持ち、これになりたいと思ったから絶対にこれにならなきゃダメだって思う必要はないです。これなんでかというと、人は絶えず変化してるからなんですよ。これはね、夢とか例えば社会情勢とかも少しずつやっぱり変化していくんですよ、毎分毎秒。だからそれに合わせてニーズとかも変わっていくっていう必要があるんですね。だから自分自身もどんどん変わっていく必要がある。だから固定しない方がいいんですよ。自分の気持ちというものを固定しない方がいいと。でこのね、目標を立てる時に悩むことあると思います。この役者みたいになるのもいいけど、この役者みたいになるのもいいな、でも2頭大物って言うしどっちにしようかなって思う時、ワクワクする方を選んでください。ワクワクする方、自分の心がウキウキドキドキ楽しい、口角が上がる方、これを選択してください。これはねすっごい大事だね。これなんでかというとね、後悔しない。その方がワクワクした方が絶対後悔しない。でね、人生のその選択肢っていうのはさ、例えばこっちを選択したら成功するかなとか、こっちを選択したら失敗するかなっていうね、イエスかノーっていうこの両極端なものがあると思うんだけど、人生って実際はそうじゃない場合があるんだよね。もしかしたらどっちもイエスかもしれないし、どっちもノーっていうパターンもあるわけだよ。だから現状わからないんだよね、いくら考えたって。だからそもそも悩む必要もないし、悩むんだったらワクワクする方を選んだ方がいいわけだ。でワクワクする方を選ぶと何がいいか、これはね、推進力が違うんだよね。もう夢に向かってこの邁進していくこのスピード感、自分の勢いっていうのが全然違うの。これはイメージすると分かりやすいのが、そうね、例えば誰か友達とご飯食べに行く、ここさめちゃくちゃ美味しいラーメン屋なんだよ、ちょっと一緒に行こうよって時さ、めっちゃ調べない？あそこラーメン屋今日やってんじゃないっつってまず調べるじゃない。で営業時間やってるわっつって、星 3.5 か、意外とでも確かに食べログで 3.5 っていい方じゃん。いやでもさすがに評価そうね4ぐらいは欲しいよねみたいなのとかさ、友達とこうああだこうだ言いながら実際にラーメン食いに行くまでの足取りっていうのは軽いわけだよね。で一方比べてみてワクワクっていうものがない場合、そうやな、こうご飯バーンって出されて、あんま好きなもんじゃないけど体にいいし、おかんがせっかく出してくれたこのほうれん草のわーっとこう炒めたようなやつ食べましょうか。全然違うでしょ、箸のスピード全然違うよ。もうラーメンですから。でほうれん草もこんな感じで食うてますから鉄分取れてええのんちゃうみたいな、そんな感じになります。だからワクワクする方を選んでくださいということでございますね。だからここ夢や目標、これは例えばステーキで例えるならばA5ランクである必要がある。一番ワクワクする。だからそれに向かって頑張れる。どんなことでも努力できる。なんだったらその努力は自分では努力だとは思わない可能性がある。なぜなら好きだからっていうぐらいになるといいかなと思います。さあここまででぐわっとやってきましたね。自分のことをよく知れた。自分を知った。まずはこんな見た目、こんな役者、こんな気持ちだ。でこんなスキルを持ってる。だからこそ俺はこんな役者になりたい。こういう風にお芝居の仕事をして、生計を立てていきたい。例えば映画なら誰々監督のこれに出たいとか決めました。やっとトレーニングですよ。その声っていうのを自在に操らなきゃいけないんですね。おはようございます。朝のニュース番組をお送りいたします。全てに関係して可動域が増えるってことは可能性が増える。2.5 目指したいなと思います。これ一つ注意ね。自分はどんな役者になりたいか、どういうふうに将来を思い描いていきたいのかっていうのを毎日考えてほしい。またね。